先月30日に解禁された道東の秋鮭の定置網漁。銀色に輝く旬の秋鮭の姿を求めて、カメラは釧路町昆布森漁協所属の第七京新丸の漁に同行しました。午前4時半、船員たちが手慣れた手つきで網を引き上げます。しかし、道東沖で解禁となった定置網漁ですけども、今作業が行われています。しかし、秋鮭、少し量が少ないように見受けられます。少ない秋鮭の姿に混じって目につくのは丸々と取ったブリ。さらに目の前に現れたのは結構ここは南国の海なのか、北海道の海を襲う現実とは。口の中でプチプチと弾け、海の赤いダイヤとも称される秋の味覚イクラ。この時期産卵のために北海道に戻ってくるはずの秋鮭漁に今異変が起きています。秋鮭の定置網漁が始まったんですけども、鮭の中に見てください、ブリです。鮭の数自体が少なく、ブリが混じっていることが多く見受けられます。解禁されたばかりの釧路沖の秋鮭の定置網漁ですが、今漁業者を困惑させる事態が起きています。マグロ。網にかかっているのは秋鮭ではなく立派なクロマグロ。ここ数年網に入るようになったといいます。さらにこの2日後には、網にかかったのはマンボウです。マンボウ、すごい大きいですね。背が高い船員と比べても分かるこの大きさ、1メートル50センチはあるマンボウです。異変の原因の一つに挙げられるのが北海道付近の海水温。これは気象庁が今月1日に発表した最新のデータです。ピンクのゾーンが30度、赤からオレンジが27度から24度、そして北海道太平洋側の大半が21度と黄色くなっていて、道東沖も4度から5度近く高い海域があるといいます。ここ数年はこういうあれだね、暖流系の魚が、多くなってきてる。昔は走りから何千ってあったんだけどさ、今今日だって230しかないから、丸一つ少ないもんな。この日2時間余りで第七京新丸が取った秋鮭は230匹で、不漁だった去年同様厳しいスタートとなりました。道の研究機関の予測では、釧路などの今年の秋鮭の来遊量は不漁だった去年のおよそ1割減と厳しい見通しとなっています。いや、期待はしてるさ、商売やる以上は。でもこうやって毎年毎年漁獲少なくなってきたら商売自体成り立たなくなる。現にここだってもう酸化銅廃業してるからね、なんとかしてほしいのはね、みんなの願いだけど、現実的に来年商売やってないかもわかんね。